おはようございます。ようこそお越しくださいました。ゆっくりハムスターのきなりです。今日も占っていきます。少しでもあなた様の一日のアドバイス、きっかけになれば幸いです。それでは早速行ってみましょう。まずはラッキーナンバーとラッキーカラーを出していきます。ラッキーナンバーとラッキーカラーは占い中、僕の上に表示されてます。サイコロの出目がナンバーサイコロが転げた先の色がカラーです。本日のラッキーカラーは黄色ラッキーナンバー5です。それでは続きましてタロットカードで占っていきます。シャッフルして2枚のカードを出しています。どちらか選んでいただいてもいいですし、両方の結果の複合でも OK です。アルケミアタロットカードを使っていきます。どちらか選ばれる場合は決めてください。リーディングに入っていきます。約10秒間お取りしました。進めていきます。まずは1枚目めくります。ソードの6の逆位置が出ました。かつての苦境に逆戻りする。困難な状況から逃れられない、一度は抜け出したと思っていた環境に舞い戻ることを暗示しています。結論の出ない状況を暗示しています。もうダメだと分かっていてもしがみついたりして、解決を遅らせているかもしれません。わだかまったまま別離に至ったり、腑に落ちない状況のまま、心が取り残されてしまうこともあります。思い切った決断ができないために、自分を苦しめることのないように、断腸の思いだったとしても、あなた様を悩ませる問題や人間関係から離れるべきです。感情ではなく理性的な判断が、解決への道を開きます。ソードの6の逆位置の意味は行き詰まったまま途方に暮れる、難解な問題、曖昧な態度で選択を先延ばしにする、憂い、決心できない、過去の思いを引きずる、昇進。2枚目めくっていきます。ペンタクルの6の正位置が出ました。善意を差し出す人と受け取る人の関係。誰かに何かしてあげたいという気持ちがベースにあります。相手が何かしらのアクションを持っているのかもしれません。運命のいたずらのように障害に翻弄された時期は過ぎ去り、ようやく多くの恵みを受け取るでしょう。これまでの困難が嘘のように、穏やかで満ち足りたひとときを迎える兆しです。心は晴れ渡り、気分は消失するでしょう。これまでの努力が果実になって具現化することを示唆しています。ペンタクルの6の正位置の意味は寛大、親切、経済的な援助、支援、蓄財、商業的な発展、慈善事業、恩恵を受ける、キャリアの向上、スポンサーになる。本日の占いは以上になります。少しでもあなた様のお役に立てれば幸いです。最後までご視聴ありがとうございます。気に入っていただけましたらチャンネル登録・高評価をよろしくお願いします。ぜひまたお越しくださいね。